サブチャンネル。ドゥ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 。これからディズニーランド。落ちちゃった。せーの。皆さんどうもこんにちは。あやなんです。あやなんです。ポーズです。長っ長かったよ、はい、今今日は、はい、あやなんが好きなディズニーランド行きます。でもポーズも好きでしょ。ずっともう妊娠中からずっとママが赤ちゃん生まれたら絶対連れてってあげるねって約束してたディズニーランドに今日行くんだよね。ちょっとね、プクマルの授乳もあったんでちょっと眠いんですけど、もう頑張って今日はポンスを楽しませるデーということでね、行ってきたいと思います。二人でずっと楽しみにしてて、一ヶ月前からこの日に行くって、今日12月2日なんだけど今日行くって決めてて、なんかね、言うこと聞かないって言ったら、ああ、じゃあもうディズニーランドのチケット、キャンセルしようって言うと、すぐ言うことを聞くっていうね。もう、それも今日でおしまい。イエーイ。今日さ、お洋服さ、かっこいいの着たじゃん。見てください。着てあげて。バラー。まず、行ったら何の乗り物乗る？スティッチとマイク。おお、スティッチとマイク乗りたいんですね。行きますよ。はい、じゃあもう早速行きますので、化粧が落ちる。行きますので、ちょっと一回準備します。今日の二人のコーデを発表します。じゃーん。じゃらん。じゃらーん。ちょっと乗っちゃいけないとこ乗ってますけど、今日はね、寒いからもう、いっぱい中に着込んで、私もなんかスーパーヒートテックみたいなやつ着て、桃引きも履いて、もう防寒対策バッチリで、海辺だからね、ディズニーランドは。あったかくして行ってきたいと思います。よし、ポーズ行くぞ。レディーゴー。じゃーん、ディズニーランドに着きました。これからパークの中へ行きたいと思います。ね、防寒対策がね、今日はこんな感じで、ミッキーのタオル、これをやって、私は帽子と、上着と、マスクで、ね、行きたいと思います。パーク内に着きました。もう、雨がひどくなってきたので、完全にレインコート。風船買いに行こうか。よし、進もう。マスクちゃんと鼻までして。ポンスくんは欲しいものがあるみたいです。それは一体何ですか？風船です。あれがいい。どれ？あれがいい。あれだ。今日は特別に、じゃあ迷子になったら困るから、迷子になった時の目印に風船1個買ってあげる。どの風船がいいかお姉さんに言って。何色にするの？これ。ミッキー？ミッキーのやつ？お顔のやつ？うん、どうぞ。風船の風船もらってきてくれますか？行こう。行きましたよ。これ絶対離しちゃダメだよ、空に飛んでっちゃうから。いい？はい、今バズライトイヤー乗ってきました。次に何に乗りますか？スティッチ。そうです、アロハのやつですね。スティッチ喋るんだよね。そうです。フォーステンション爆上がりです。さあ、行きたいと思います。今ね、2つ乗り物が乗り終わりまして、
ポップコーンを買いました。次は何のまはカーズのブンブン行きます。カーズのブンブン行きます。今新エリアにいるんだけどさ、見てこれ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 。でもね、ほんとあいにくの天気でね、すごい綺麗さがあんま伝わんないのが残念なんだけど、めっちゃ可愛いお城です。楽しいね、楽しいね。ねえ、カーズはブンブン行こう。わかった。ママお腹空いたからなんか買ってから行くわ。新エリアの抽選が外れて美女と野獣行けない、悲しい。なんか一人でいるから、私がすごい店員さんとかスタッフさんが優しくしてくれる。ポップコーンはこれ。ポップコーン何味？キャラメル味。あ、これダメなんでしたっけ。そうだ、ごめんなさい。あのね、セルカボーダメなんだった、忘れてたわ。めっちゃごめんなさい、セルカボーはダメです。皆さん真似しないでください。忘れてました。おいしい？こぼれてますけど。まあ、また雨が強くなってきたから、ちょっとじゃあトゥーンダウンに移動しましょう。はい、どうぞ。のご飯食べます。食べましょう。はい、今日はトゥーンタウンの中にあるこの照り焼きサンド、これを買いました。やば、美味しそう。このやばかだ、やばかだ。ここにミッキーがいます。いただきます。あ、これつけなくていいの？ケチャップついたよ。これいける。はい、どうぞ。はい、いきます。おー、はい、どうぞ。これでか、次見てください。こんな感じです。ちょっとでっかいですよ。いただきます。いただきます、どうぞ。ちょっとやばくね。せーの。うわ、うん、美味しい。じゃあママもこれ食べます。美味しそう、初めて食べる。これミッキーの手になってんだよ。あー、うん、ね、ミッキーさ、血みたい。あー、血、みんなちょっと血みたいなんですけど。見てください、ここにケチャップがあります。じゃあご飯を食べて乗り物乗り行きましょう。はい、まだ残ってますね。じゃあまた後で。はい、今ね、カーズを乗り終わって、カーズっていうか車のおもちゃ、車の乗り物に乗り終わって、で次プーさんのハニーハント乗ろうと思ったんだけど、なんかポンスが眠くなってきたのか、プーさん嫌だ、ベイマックスがいいという謎のわがままを言い始めまして、ベイマックスのおもちゃが欲しいと言い始めました。皆さんどうしましょう。私は困っております。いや、ベイマックスどこにあるんだろう。お土産屋さんにじゃあ行ってみましょうか。ベイマックスを探してね、お土産屋さんに入ったら、スティッチがいいとダダをこね始めました。これはですね、多分眠いです。眠いんですね、この人ね、完全に眠いです。なので私はどうしたかというと、入り口のところに大きいお土産屋さんがありますね。そこに一旦経由して、そっちで買おうということを提案しました。すると彼はしぶしぶ OK してくれました。かわいい、かわいいね。写真撮ろう、一緒にママと。いや、なんでよ、眠くなったんでしょ。眠くなった、疲れた。いや、疲れた。いや。隠した、隠された。さっきまで超テンションハイだったのに。不機嫌な写真を撮り終わり、ワールドバザールの中に来ました。あ、ここスティッチありそうな雰囲気はあるけど、どうかな、行ってみる。何買ったんですか。イエー、すごいじゃん。何これ。なんか悲鳴を、悲鳴吸引バブルがここについてて、バルブか、バブル、バルブここについてて、
これがゼロになったら、あーって言ったら溜まって、でバンバンってやったらこうやって回るおもちゃ。すごくない？嬉しい？ママにありがとうは。ありがとう。いいよ、楽しかったね。はい、というわけで二人ディズニー、ポンスとデートディズニーはこれにておしまいです。バイバイディズニー。楽しかったね。うん、最高。最高です。最高です。まあこれでポンスが楽しい気持ちで帰れるなら2500円も惜しくないですね。高えな。でしかもなんか今日帰りに風船がしょぼしょぼになってるのをスタッフさんが見てくれて、帰り元気なミッキーにして帰りましょうねって言って、ミッキーよ、元気なピンピンの風船のミッキーをね交換してくれて優しかったです。こんな感じですごく楽しいディズニーランドでした。ブレブレでごめんなさい。やばい、雨強くなってきた。走るぜ。てなわけでドタバタディズニーはこれにておしまいです。じゃあまたね。ただいま帰りました。福丸ちゃんが嬉しそうにミッキーマウスを見ています。初めて見るでしょ。これが東京ディズニーランド公式キャラクターのミッキーマウスです。すごい見えるでしょ。お兄ちゃんが今ボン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 やってんの。ポンスは大満足してくれたようでね。あんたも待ってたんだよね。見てるよ。見てるよ。見てるよ。ミッキーと近いね。ミッキーが近くにいるね。待ったから、ミッキーこのさ風船待ったから。でも、うん、あの赤ちゃんが好きなマイク持って買ってきたよ。そうなんだよね。持てる？持てそう？はい、どうぞ。持てない。というわけで無事帰宅しました。イエイ。じゃあね、バイバイってポンス。また見てー。